車の事故で首壊しちゃって、あ、はい、一旦やめたんですけど、戻るんやったらここにって決めてたんです。すごい。どうも、日本一バズってる介護スティックトッカーのガプリンです。本日はですね、奈良県にありますサービス付き高齢者向け住宅全公園ほどのさんに来ております。こちらの施設さんは令和3年の9月にできたばっかりで、まあ、まだ1年足らずですね。なので中もすごく綺麗で、もう外観的にもすごく大きい施設 で何より人間関係がすごくいいらしいんですね。なので今回はその秘密を探っていきたいと思います。レッツゴー。こんにちは、ガプリンです。今日はお願いします。はい、それでは所長の谷内さんと副主任の伊沖さんに来ていただきました。いやでもなんかほんまここはすごい働きやすい場所やってのやっぱ大きくしてて、なんかこう気をつけてることみたいなってあったりします？はい、職員の年齢層が若いところで、若い人が来てもお仕事の話だけじゃなくてプライベートのこともお話ししてくれるので働きやすい環境と思っております。めちゃくちゃ支持したいです、はい、仕事の話だけじゃなくてこう雑談とかそういう会話から生まれるもんってめちゃくちゃあると思ってて、うん、仕事だけじゃなくてプライベートこと話せるっていうのがいい人間関係につながると思いますね。じゃあ副主任から見た感じはどういう施設かなみたいなのがあります？所長とか、まあ、主任とかがいろんなことにチャレンジすることを許してくれるというか、結構大胆に仕事に臨んでいけるというか、まあ、失敗したら失敗したでそういう時みんなで話し合ってまだいい介護方法を皆さんで考えていけるっていうところがいいところかなっていうところがあります。仲良くしてるし雰囲気はいいけど仕事でミスったらめっちゃ怒られるとか嫌ですし、はい、じゃなくて挑戦したことに対しての失敗はちゃんとみんなで、はい、そうですね、はい、それはやっぱ一番安心感ありますよ、はい、そうですね。それやっぱ現場から見ても感じますか？はい、スタッフがいろんなことにチャレンジしようかなという気持ちにさせてくれるので、はい、一番いいです。それが絶対それがいいです、はい、うん、めちゃくちゃうまいです。でもえ、すごいフライドポテトみたいな感じ、ちゃんと外が軽くなる。そう、かぼちゃ、まあ、かぼちゃってもっともったりしてるイメージだけど、めっちゃ美味しいです。うまい。お二人は定期的にここの施設に来られて面談されたりとか、ここどういった理由でそういうことを行ってるんですか？やめない施設作りを今頑張っているところなので、うん、みんなが困っていることとかの話を聞くようにしてます。顔色あいつもと違うなって思ったらこっちから声かけたりはさせてはいただいてるんですけど、こっちからね大丈夫ってこう声かけてくれるっていうのは安心して働ける一個ですよね。常務の方はどんな感じで面接とかで困ったことがないのかっていうのは、まあ、定期的に聞かせてもらうようにはしています。あとは現場の職員さんで基本的に、ね、業務改善がしてほしいようなことがあればそういう意見もね直接言ってもらえるような形で業務の改善につながっていくというような目的でございます。なるほど。浅田さんはこのお二人が来ていただいたこととかによって復帰するとかがあったっていうのをちょっと聞いたんですけど、はい、車の事故で首壊しちゃって、あ、はいはい、で一旦やめたんですけど、それの間も定期的に連絡くださったりとかどんな悩み事を聞いていただいてたんで、戻るんやったら絶対ここにって決めてたんで。すごい。辞めてる間とかにこう気にかけてくれてるってめっちゃ心強いですよね、絶対ね。気に入ってたところにこう戻れるっていうのは本当良かったですね。いやー素敵。大きい施設さんとかだと面接した人と会うこともうないとか結構あったりすると思うんですよね。それがないように最近どうやってるみたいなのを聞きに来てくれるっていうのはすごい安心感あるなって思いますね。いやー素敵です。たくさん来ていただいてね、こう長く働いてくれる方が増えればいいですね。待ってますよ。待ってます。イエイ。待ってます。お待ちしております。動画の下にあるこのボタンから LINE 友達を追加してくれたら無料で介護の適職診断を受けられます。他にも LINE 限定でガプリンが取材に行った動画や大阪の新着求人情報を動画でお届けしますので、ぜひお友達になっておいてくださいね。皆さんに合った素敵な職場が見つかりますように。